女性の健康と美を追求するバランス工房岡林です。詳しくはですね、ホームページ、こちらの画像をクリックいただけますとご覧いただけます。産後に激痛でお悩みの方たくさんいらっしゃいます。あなた様だけではございません。約 95% 以上の方が良くなられておりますので、ご安心いただければと思います。もしですね、ご質問とかご相談などございましたら、お気軽にどんな些細なことでも結構です。ご連絡いただければと思います。24時間、無料メール相談窓口、こちらに開設いたしております。こちらです。